鯉を取りに来るんだ。あ、だからネットしてるんですか。うん、こんなね、でかいね、白鳥みたいなのがね、鳥が来るの。鳥が来るんだよ。こんなにでかいぞ。うん、それが、鯉今お買い物。鯉がな、去年70匹くらい小さい、